はい、こんばんは、石原スポーツです。皆さんお元気ですか？今日の商品紹介はこちらですね。じゃーん、自動車用ポール、アクションポイントポールという商品です。はい、でこちらですね、実際実物を見てみましょう。こんな感じです。で、これ今短い状態ですけど、本当は伸縮します。はい、で使い方はと言いますと、ここ紐ついてますね。この状態で例えば、はい、ゴロが来ましたよ、はい、ここで取ってくださいと守備の練習の指導をしたりできます。で、バッティングの練習の場合はですね、これ紐がテロレーンテロレーンテロレーンとこう伸びますので、この手元で長さ調整します。で出し切ったところで、指導者の方がですね、選手に、はい、ここインコース、はい、ここアウトコース、はい、高め低めみたいな感じで、実際に、ボールを打ってですね、コースの内訳なんかの確認をできたりします。そこのところ、動画ありますんで、どうぞ。はい、どうでしたか？こんな感じでいろいろ活用できます。これね、一番の特徴はやっぱりこう伸縮しますので、キュッキュッキュッと、でここ、あ、詰まっちゃった、よいしょ、よいしょ、引っ張っとかないとダメですね。あ、詰まっちゃった、うん、ギューッとね、はい、短くして、文字運びも便利と、まあ、この状態でもいろいろこう指導に使えそうですけどね。はい、という感じです。それではまた皆さん、さようなら。あ、忘れた、はい、お願いします。さようなら。